想像の100倍丸々なくしゃみを披露したホロメン参戦。最後の人は衝撃的だった。重風亭螺鈿初配信にて。アイドルなのでまあ相当可愛いくしゃみをするでしょう。いきまーす。勢いが良すぎた。桜美子ミッコロネ24にて。冷凍庫とか野菜室もついてるってことですか？全部ついてる。すごいですね。これはしかもいきなりくしゃみが出た。伊崎リオナマリオのゲーム配信にて。待って、花かくちゃんでそう。どこだ？どこ行ったの？豪快なくしゃみをし何事もなく再会した。